こんにちは、マイシーですと、今日はですね、はい、メランジトリコのヒアシンスパープル系の糸を使います。今回2玉用意しました。これで、まあ、バッグを編みたいんですよね。モチーフつなぎのバッグ、ダイソーさんの店舗で、この色ではないんですけれども、ピンクの、メランジトリコのパッケージね、サンプルでモチーフつなぎのバッグがあって、約2玉で編めると書かれていたので、まあ、本当に2玉で、ね、2玉で、編めるのかバッグが編めるのか今回やっていきたいと思っています。こちらのバーコードですね。かぎ針は、まあ、8号針と書かれているので、8号針を持ってきました。これで編みます。見たバッグはですね、店舗で見たものは約13枚モチーフが必要みたいなので、まあ、形としましては、先日これはシルク長谷川さんのとこでね購入した糸なんですけれども、このような形のバッグになるのかなと考えています。はい、それでは作り目を作っていきます。モチーフ、まあ、輪で始めてもいいんですが、まあ、ほどけるのが怖いので、今回は鎖編みで輪を作って、その中にモチーフを編みます。一度編んで、ここから鎖編み4目、3、4、そして最初の鎖編みを拾って引き抜きます。わかりづらいですが、ここにね穴が開いています。この穴に1段目を編みます。1段目は、まあ、グラニーと同じような編み方にします。鎖編み3目、そしてこのできている輪の中に長編みを2目、鎖編み3目、そして長編み3目、鎖編み3目をあと3セット編みます。長編み3、鎖編み3と編んで、まあ、正方形を作ります。長編み3、鎖編み3を3セット編みました。はい、そして立ち上がり鎖編み3目目に針を入れて引き抜きます。ごめんなさい。はい、グラニースクエアでしたら、ここのね角に長編み3、鎖編み3、長編み3を編んで、またここの角に移動するという形になるんですが、見た感じちょっともうちょっと編み目がみっちりしていたので、長編みね、ここの長編みの頭とかも拾っているのかなと思っています。で鎖編み3目編んで、次は長編みを編みます。と根元の前段のね立ち上がりの上にもう立ち上がり鎖編み3目あるので、長編み1つとして数えて、次の長編み2目、ここに長編みを1目ずつ編みます。はい、ここを編んだらグラニーと同じようにこう長編み3目、鎖編み3目、長編み3目を編みます。ちょっときつすぎるかな。2、3、
角も編みました。ここからは長編みの頭に長編み1目ずつ編んで、角にこと同じように長編み3目、鎖編み3目、長編み3目を編みます。一周しました。そしてですね、立ち上がり鎖編み3目めに針を入れて引き抜きます。はい、まあ、8号で編んでいるのですぐ大きい、ね、モチーフになりましたね。まあ、ちゃんと見てないんですけど、もしかしたらこういう、ね、モチーフだったのかもしれません。まあ、どっちにしろ、まあ、可愛いのでこれで作りたいと思います。なんと2段だけのモチーフと、重さを測ると0にして約 5.3g、まあ、糸端とかもね、切った後の糸も合わせると、まあ、5.4g だとして、1玉 50g なので、まあ、1玉で9枚ぐらい編めるのかなと思います。まあ、10枚いかないぐらいですね。うん、そしてつなげるための糸とか、ね、これをいっぱい並べてそのつなげるための糸とか、持ち手とかも、まあ、編めたらなと思うので、多分足りるかと思います、この大きさで。ちなみに、まあ、大きさを長さをね測ると約9センチ、結構大きいですね。私がいつも編んでいるオパールケイトのグラニースクエアは5段分で約10センチなので、2段で9センチ編める、とてもコスパというかね、編みやすいのかなと思います。2段だけなのでね。それではこれをあと12枚編みます。12枚、これも糸切って糸処理までやります、ね、はい、13枚編みました。1玉は使い切っていて、まあ、1玉でちょうど10枚編むことができました、ね、とメランジトリコは確かアイロンが、ね、できないので、くしゃくしゃっとなってしまうとつなげた時にね、あまり綺麗ではないので、こう手で伸ばすか、クラフトボードとね棒針で作った固定させるところでね固定させてもいいんですが、手で伸ばすだけでもだいぶ綺麗な、まあ、四角になるので、まあ、伸ばしながらね重ねています。店舗にですね、まあ、先ほど見に行ったんですけれども、よく見たらグラニー通常のグラニーのように見えました。うん、私の見間違い。もう一つですね、このコースター、メランジトリコのコースターが、まあ、この編み方だったんですけれども、バッグ自体は、まあ、違う、まあ、通常のグラニーでしたね。ちょっと違いますが、今回はこのモチーフで、まあ、2段分だけなのでね、このモチーフでバッグを編んでいきます。どのようにつなげるかと言いますと、最初の形がこのような形になります。まあ、このように配置して面しているところを全部つなげていきます。ね、一つずつではなくて、もうここから端っこまでもう4枚を一気につなげたりとか、ここはまあ3枚一気につなげたりとか、ここも2つで一気にまあつなげて、ここもね、糸処理とかがまあ少なくて済みますので、こうやっていきます。本来としてはもうバッグの形にして、まあいっぺんバーって後ろまで編んだ方が、まあ、そうですね、編んだ方がいいんですけれども、ややこしいので一旦平らの状態でこのようにつなげていきます。
その後に、まあ、折りたたんで、後ろのところとか、まあ、横のところつなげるところを、まあ、やっていきましょう。ひとまずこのように並べます。はい、まあ、ひとまず並べました。まあ、こう縦に、配置すると見えなくなるので、今横にこのように並べています。並べている。そして、まあ、交差させるように、まあ、編んでいくんですけれども、まず一つの方向からやって終わったら、もう片方の方向で、まあ、つなげていきます。ちょっとまずこっちからですね、ここまで、まあ、下から上までやった方が分かりやすいかな。でやっていきましょう。今回は、まあ、単色なので、そんなに色の配置とか気にしなくてもいいかなと思います。こことここが逆になっても全然いいんですけど、まあ、カラフルでと色の配置が気になるっていう方は、先にこことかですね、ここにマーカーで、まあ、つなげてもいいです。で今回は、まあ、一色なので、形を気にしつつ編んでいただけたらなと思います。はい、編む時に使うかぎ針は8号の5ミリ。そして残り糸、まだまだあります。まだまだあるので、ブランケットの時はモチーフつなぎが平らになるように、まあ、気をつけてつないだりしているんですけれども、今回バッグなので、表面のつなげるところがボコボコっと盛り上がってても全然大丈夫です。あとかぎ針じゃなくてとじ針とかでね、巻きかがりでつないでも、まあ、好きなつなぎ方でやっていただいても大丈夫。今回はまだやったことないつなぎ方でやっていこうと思います。ひとまずこの手前の2枚を持ち上げます。はい、一昨年のオレンジのと1日1モチーフのブランケットでは、半目向こう側ともう一つの半目向こう側を拾って引き抜き編みを一緒にやりました。次も同じように一緒に拾って引き抜き編み。今回はここで引き抜き編みをして、ここで引き抜き編みをする。引き抜き編み、引き抜き編み、引き抜き編み、引き抜き編み と、倍引き抜き編みをする、ね、今まではもう一緒に拾って重ねて引き抜き編みをして、ここのね、ちょうどモチーフの間に鎖編みが見えるつなぎ方をやっていました。今回はまあ引き抜き編みを2倍やるので、ここがちょこっとモコっとなるか、少し幅が出るか、まだねやったことないので分からないのですが、ちょっと変わったつなぎ方になるのかなと思います、ね、ひとまずの手前の糸から引き抜き編みをします。どこに引き抜くかと言いますと、ここ鎖編み3目の真ん中1番の角、ここを半目だけ拾えます。ここがだいぶポイントになります。あと目の頭だけだったら全然いいんですけれども、鎖編みの場合はですね、角から始まって角で終わります。角は必ず拾えます。ここをスキップしちゃって、ここだけ拾うとずれちゃったりするのでね、角をまあ拾って、ひとまず引き抜き編みをします。引き抜き編みをしたら、上のモチーフの角がここです。ここに針を入れて引き抜き編みをします。持ちづらいですが、最初はね、最初だけなので慣れると大丈夫です。糸端は向こう側に持っていって、はい、今度手前のモチーフの半目向こう側、ここ鎖編みまだあるので、この鎖編みの半目向こう側に引き抜き編みをして、上のモチーフ、ここもまだ鎖編みのところです。はい、半目を拾って引き抜きます。はい、次は長編みの頭になっていきます。長編みの頭も引き抜き編み。上の長編みの頭も引き抜き編み。これは今回は半目だけ拾っているんですが、目の頭全部拾っちゃっても、まあ、大丈夫かなと思います、うん、ただボコッとなりすぎるとあまり得意ではないので、バックなら全然構わないかと思いますが、
まあ、ここはお好みで好きな息抜き方で目の頭を全部拾っても向こう側を拾うだけでもいいと思います。はい、どんどん交互に引き抜き編みをします、ね。はい、1枚をつなぎました。かわいいですね、このつなぎ方。結構好きですね。ね、かわいい、ちゃんと模様になってます。かわいいですね。今ちなみにここの角、鎖編み3目の真ん中、ここも鎖編み3目の真ん中を拾って、今上側のモチーフの真ん中で止まっています。はい、次ですね、はい、こう配置されているので次のモチーフに移動します。持つモチーフが増えるので少し持ちづらいですが、一旦上に今あるので手前のモチーフに引き抜きます。はい、終わった方の反対側からまあやって、そうするとこう模様つながりますので、ね、こう拾ったら持ちづらいですが、はい、上のモチーフにもちゃんと角を狙って引き抜きます。編んだら、ここですね、一旦つなぎます。マーカーで、ここマーカーでつなぎました。回転することがありまして、そう、この裏表になったりする時があるので、上下どちらでもいいんですけれども固定させます。はい、固定させたら、まあ、続きを編んでいきましょう。どんどん引き抜き編みをしてつないでいきます。とここも鎖編みのとこを拾って、今4枚がつながりました。ここで糸を切ります。まあ、糸処理するように使う糸端を残して糸処理をして引き抜きます。ここもまあ下で始まっているので上でまあ終わっています。角もちゃんと拾ってですね、ごめんなさい、ちょっとややこしくなってるけど、こんな感じですね。こんな感じで次はここの一辺をつなぎます。そしてここ全部同じ方向で一旦やります。この足の方はまあ1枚だけですね。ここ終わったら反対方向もつなぎます。同じようにつなぎます。ただ反対方向つなげるときはここ間にもうすでに編まれているので、ここの編み方もまあ説明します。ひとまず残りの同じ方向のモチーフたちをですねつなげていきます。ここは3枚あるので、まあ、少し注意が必要ですね。はい、まあ、先と同じ方向で、まあ、モチーフをつなげてきました。とぐるっと回りそうなところはですねマーカーで留めています。あと途中立ち上がり鎖編み3目ね出てくるんですけれども3目目を拾って引き抜き編みをしています、ね、3目目を全部拾わなくても1本、まあ、出てたらそこを拾ってもいいですし目数が合えばいいので、うん、ここを拾っているんですけれどもそんなに大きくねパッと見た時違和感はないのでそのまま拾っていただいて大丈夫です。それではここから、まあ、反対の方向を編んでいきましょう。こうですね、ここもとここも残り1枚ここもつなげます。なんでここから始めていきましょうか。糸端は後で一気に糸処理をします。マーカーを取って引き抜き編みは、ま、同じようにやっていくんですがここ間があるので、ま、少しやりづらいです。少しやりづらい。ちゃんと角を拾って引き抜く。そして上も今回もすでに編まれているんですが
編まれているところもこの角ちゃんと同じところを拾えます、ね、同じところを拾わないと穴が開いたりするので、ね、同じところを拾って糸処理をするときに、まあ、細かい穴は、まあ、閉じるとしてちゃんと拾って糸端はまあ外に出して下を編む上を編む大丈夫ね。この編む糸玉とつながっている糸がこう間に入っていないのをね確認しましょう。間に入ったらここをこすことができないのでちゃんと上取っていることを確認して進めましょう。糸が割れてます。戻して金属。はい、ひとまずここのすでに編まれているところの手前まで行きます。交差するところの手前まで来ました。と今角にね交差しているところ編まれていて手前に鎖編み一目ずつあるのでひとまずこれを拾います。下拾って今度上を拾う。はい、そしてここのね角を拾わないとここだけキュッとなってしまうのですでに編まれているここの角も拾えます。拾いづらいですが同じとこを拾って上のところも同じとこを拾います。はい、うまく見えなかったら、ね、見えているところを拾っていただいて大丈夫です、ね、1本拾っていただいて次はここのモチーフの角も拾えます。ちゃんと上を通ってからですね、上を通って角を拾って上も角を拾い忘れずに、はい、編みます。そうすると、模様が途切れることなくいけるので、ここのモチーフの角を拾った次のモチーフの角も拾います。そして同じように、はい、半目を拾って引き抜き編みをしていきます。端まで続けて編みました。ここも糸を切って、はい、残りの1、2、3辺も同じように引き抜き編みをしながらつなげていきます。まあ、ここのね交差するところをまあ注意していただいて、あと糸 の出ているところに注意していただいて編んでいただければ大丈夫です。残りをやっていきましょう。全部つなげました。糸端もですね糸始末をしています。あまりこの角に影響が出ないように、まあ、内側に糸始末をしています。角もねまだ特にここの狭いところここまだ使うので角が見える状態でやっています。これをですねバッグの形に畳みます。どこを畳むかと言いますと、まあ、点線を入れてみました。こんな感じでこの端っこの2つと真ん中ここを折って、はい、まず折ってこの持ち手をつけるところですね。でこの横の赤線も折るとほらこのバッグの形になります。ここですね、まあ、バッグの形に折って縫うのがここ、まあ、3辺ですかね。ここも同じように下から縫ってやっていきます。実際これを折りましょう。ここですね一番くびれがあると、まあ、2箇所あるんだけどこの真ん中の部分
横を折って一旦裏にします。はい、裏にしてこの状態ですね。折りたたむと、まあ、この状態になって、はい、端っこ、端っこ両端を、まあ、と折りたたんだら、まあ、バッグの形になります。ここをもう縫ったらバッグの形です。まあ、本来でしたらここね、延長線上にここも一緒に編めて、ここも一緒にねガーッと編めたらよかったんですけれども、まあ、ややこしいので今回このような形にしています。もう最初でこの、ね、形を頭の中に入れられる方は、まあ、最初平らにするのではなくて、最初から延長線でバーッと引き抜き編みで続けた方が、まあ、やりやすい、糸始末も少ないです。うん、それではやっていきましょう。まずはここからやります。ね、ここ、モチーフの角があるので、ここ注意をしながら引き抜き編みをしていきます。まず下のモチーフの、ま、角に引き抜きます。はい、そして上も角に引き抜きます。ここ少し穴開くんですが、糸処理、この最後の糸処理の時にここを閉じていただければ大丈夫です。はい、あとはつなげていきましょう。このモチーフのこの角の手前ぐらいまでやりましょう。このモチーフのですね、この鎖編みの手前まで来ました。鎖編みの部分はここの鎖編み2目、まあ、角も合わせて2目と、ここの2目、そして次のモチーフに移動してもう一度角を拾います。なのでひとまず手前のね、角手前の鎖編みを拾って、上のモチーフの角手前の鎖編みも拾えます。そして角ね、ここのすでに編まれている角を拾って、はい、角を拾えます。上のモチーフのね、はい、ここで次の角に移動します。次の角に、ね、次のモチーフの角に移動して、もう一度同じところを拾って引き抜きます。ここだけですね。あと次もですね、ここも同じようにもう一度同じとこに移動して、次の辺をつなげていきます。はい、ここまで来たらここにも鎖編みがあるので、これも拾って、はい、あとはまっすぐのとこですね。まあ、このような状態ですが、ここもまっすぐ来たら、ここも同じように角編んで、ここの角を拾って、次のモチーフの角を編んで同じところに引き抜きます。そうすると穴が開かずに綺麗につなげることができます。はい、そして最後まで編む。ここまで編んだら、ここも同じように下からぐるっと回って編んでいきます。バッグの形になりました。糸始末も終わっています。ね、中で、あと表に出ないようにやっています。可愛いですね。裏もね、ここは、まあ、こう交差はしていないんですけれども、うまく模様がつながって、まあ、良かったですね。ここは、まあ、少し途切れてる感じだけど、うん、そんなに大きくずれてるような感じではないかなと思います。ね、糸がですね、思ったよりも余っています。結構余っている。これね、13枚のモチーフでバッグ作ってるんですけど、15枚でも編めそうな気がします。うん、結構あります、糸が。もったいないので縁編みをします。ね、持ち手も作りたいんだけど、まあ、写真で見た持ち手はダイソーさんのね、これかな、カバンの持ち手、ね、こういうのを使っていて
ったので、今回は持ち手は編まずに縁だけやっていきましょう。縁は、どこで始めてもいいんですが、このへこんでるところは細編み2目、拾う感じでやっていこうかと思います。なので後ろのこの角の手前のここですね、この長編みの頭から始めます。一回結んで引き抜きます。鎖編み1つ、同じとこに細編み1つ、はい、そしてここの角にも細編み1つ、で鎖編みのスペースには1つ、1目ずつ、拾っていきます。こう谷になっているところだけ、拾えるところを探して、拾えるところをあなきゃ、1本だけでもね拾って、細編み1つ、もう1つどこかで拾えます。次こっちからがいいかな。2つ、はい、細編み2目拾えました。細編み2目の方が、邪魔にならずいいですね。谷のところは細編み2目、そしてまっすぐのところは細編みを1目ずつ、鎖編みのスペースも1つ、目の頭も1つ、1つずつ編んでいきます。てっぺんのところがですね、少し迷っています。てっぺんのところは細編み、5目とかがいいのかな。長編みの頭全部拾ったら、てっぺんのこの角ですね、ここには、細編みを編む、何目編もうかな、2、3、3目でも大丈夫ですね。てっぺんには細編み3目、そしてまたまっすぐ細編みを編んでいきます。鎖編み、細編み3目編んだら、また1目ずつ編んで、ここ細編み2、どこかで拾っていただいて、1目ずつ編んで細編み3、まっすぐ1目ずつ編んで細編み2と1周していきます。はい、1周してきました。まだ糸あるんですが、残り糸は別の作品編むとして、今回はこれで引き抜いて終わりにしようかと思います。最初の細編みの頭に針を入れて引き抜きます。で糸を切ってですね、糸処理をします。最後の段ね、この引き抜き編みのこの模様に合わせて、ここをバック細編みとかで編んでも可愛いと思うんですよね。ちょっとうるさくなるかなと思って、通常の細編みで終わらせました、あとは糸処理をして、持ち手をつけましょう。完成しました。かわいいですね。持ち手の B カンは今まだつけていません。内布を縫い付けた後にですね、D カンを縫い付けて、持ち手をつけ直したいと思います。今はモチーフの角につけています。かわいい、小ぶりだけどかわいい。サイズちょっと測ってみましょう。サイズは幅24、縦は長いところで20、四方24センチ、低いところが18センチの小さいバッグになりました。これでも財布とかはね入ると思います。いいですね。とね、ちゃんと使い切るとなると、13枚なので、ここ角がないんですが、角があるバッグ、15枚のモチーフで編むこともできると思いますし、もっと編めそうなんですよね。あと4枚ぐらいモチーフが編めそうなので、もう少し大きなバッグが編めそうです。めちゃくちゃいい、コスパがいいですし、しっかりしているし、でもうちののは縫い付けます。あと何より2段でモチーフを編むことができる、素晴らしい、モチーフつなぎもどんどんで段数が増えると、もう疲れてくるんですよね。それが2段で1枚編めて、それをつなげてすぐバッグができるって、メランジトリコならではかなと思います。
色も可愛いですね。ね、ピンクとかオレンジのメランジトリコもあるんですが、ヒヤシンスやっぱ一番好きです。めちゃくちゃ可愛いです。ね、なかなかね、うちの布の色とかもね変えるとまた違う印象のバッグになるかなと思います。ね、ぜひ作ってみてください。メランジトリコ2玉と、まあ、持ち手使う場合は持ち手1つ300円で作ることができます。ね、メランジトリコ2玉で、まあ、持ち手まで編むんでしたら全然足ります。作っていただきたい作品です。めちゃくちゃ可愛い。ね、モチーフとかね、間違ったりしたんだけど、まあ、このモチーフにしてよかったなと思います。可愛いですね。このつなぎ方と合っています。それでは長くなりましたが、今回もご視聴いただきありがとうございます。よろしければですね、チャンネル登録と高評価、コメントもお待ちしております。それではマイシでした。バイバーイ。